何ですか話って。あんたがどういうつもりなのか直接話が聞きたくてね。南かなた先生のこと見つけたよ。彼女今どこに。一旦家に連れ戻した。なんていうかボロボロ。このままじゃ壊れるよマジで。このまま放っとくつもりか。今まで散々彼女に依存してきて、いざとなったら簡単に手放して、自分がどんだけ残酷なことしてんのか分かってんのか。あんたに俺たち夫婦のことを言われる筋合いはない。そりゃそうだ。でもこれだけは言っとく、あんたじゃなきゃダメなんだよ彼女は。だから ちゃんと会って話してやってよ。頼むから。わかりました。聞いてたか。社長が南先生のこと大事に思ってるってことはよく分かりました。はぁ、誰がそんなこと言ったよ。言わなくても分かりますよ。でもやっぱりいざとなると夫婦なんですかね。気持ちだけじゃ超えられない何かがあるんですよね。